噛みにされて激しく暴れる犬。捕まえたのは野良犬の保護団体でした。 Hey! Good girl. この犬は2年間もの長い間一人ぼっちで砂漠に住んでいました。警戒心が強く近寄るだけで逃げる犬に She wants food. 諦めず何度も声をかけ、やっと保護することに成功。優しい人たちに保護された犬はアビーと名付けられ、長年放置された大量の毛を整えてもらい、 Look at this, over a pound. She's breathing so 見違えるほど可愛い女の子になりました。